パタゴニアの2024年秋冬のダウンベストですね。こちらダウンドリフトベストをご紹介していこうと思います。こちらダウンドリフトベストで内なる暖房をオンにしたら窓は全開にっていう、まあ、テーマっていうか、まあ、そういったコンセプトなんでしょうね。優れた保温性で、胸周りですねを快適に保ちながら、動きやすく日常生活で活躍するこのレトロ調のダウンベストは肌寒い天候下でフランネルや、シャツとの組み合わせに、最適なベストとなっております。素材はシェルはリサイクルされた、こちらね網料を、使用し海洋プラスチック汚染の削減に貢献するネットプラスポストコンシューマーリサイクルナイロン、まあ、要はナイロン 100% の素材となっております。軽度の水分をはじく有機フッ素化合物不使用の加工がされております。裏地は、こちらもね有機フッ素化合物不使用の、耐久性撥水加工を施したリサイクルポリエステル 100% のタフタが使われております。インサレーション、まあ、中綿はですねこちら暖かい600フィルパワーリサイクルダウン 100% が使われておりますので見た目以上にね本当に軽くて暖かいダウンベストとなっております。また、フロント中央はフルレングスの 2way ビスロンジッパーが使われておりまして風を防ぐ前立ては金属製のスナップで、止めればねさらに保温性が強化されるような仕様となっております。まあ、ジップで止めてもいいですしボタンで前をね止めてもいいっていうところで、まあ、コーディネートのねアレンジっていうところもこちらでしていただきやすいんじゃないかなと思っております。でやや裾をですねこちら後ろがやや長めのデザインとなっておりますので、まあ、ちょっとお尻にかかるような感じの印象だと思っていただければいいかなと思っております。一応フィット感に関しましてはパタゴニアの中のレギュラーフィットのシリーズとなっております。でこちら実際着用してるんですけども163センチ54キロで今こちらねブラックの M サイズを着用しております。ちょっとお店にはねM と L しか在庫がなかったのでやや大きめではあるんですけども、まあ、なんとなくのイメージだけ掴んでいただければなと個人的には思っております。一応サイズ展開に関しましては XS サイズから XL サイズまでと、まあ、本当に幅広い感じで多くの方にねご利用いただけるサイズ展開となっております。まあ、着丈に関しましたねもともとそこまでめちゃくちゃ長い感じではないかなと思いますので、まあ、ジャストで着たい方はですね本当にもう170センチの方でもまあわりかし細めの方でしたら全然 M サイズでも余裕で着ていただけるぐらいの感じかなと思っております。まあ、デザイン的にはねあえてオーバーサイズで着るっていう感じよりかは極力ジャストで着ていただいた方が、こちらのねダウンベストのサイズ感の良さっていうところは、間違いなく出るんじゃないかなと思うんですけども、そう言ってる自分がねもうちょっと大きめ着てしまってる時点でもうかなり、矛盾してしまってますが、まあ、その点だけはね温かい目で見ていただければいいかなと思っております。まあ、こちら M サイズでだいたい身幅がねもうぐるりで118センチぐらい、まあ、120センチに近いぐらいの身幅はありますので、かなりね中ゆったりめなものを着てもそんなにもたつかずお使いいただけるというところは一つポイントなんじゃないかなと思っております。で M で後ろの着丈が68センチぐらいですね。まあ、ですので163センチですのでもう本当にお尻ね半分近くまでかかってるぐらいの丈感の長さとなっております。一応ね裾ドローコードとかはね入ってませんので、まあ開けて着るとねやっぱり大きめで着てしまうとだいぶねこう広がって見えてしまうというところは、ございますので、まあその辺もねサイズ選びのご参考になれば個人的には、嬉しく思います。まあ、フロントですけども、まあ、前ジップで留めてもいいですし、まあ、ボタンでね留めていただくとちょっとこのハの字っぽく見えますので、まあ、裾のねインナーのところちょっとデザインあるような服着た時に見せたいなっていう方とか、まあ、そういったアレンジもねこちら、まあ、上だけ留めてっていう感じの着方もしていただきやすいんじゃないかなと思っております。まあ、めちゃくちゃ軽くてねデザインも本当に冒頭でも申し上げましたが、レトロ調な感じですので、もう流行り廃りもなくて非常に使い勝手がいいかなと思っております。フロントポケットはね 2way の仕様となっておりまして、まあ、上の方がね結構間口も広くて中はねハンドウォーマーになってますので非常にこうスポッと手も入って暖かく、手をね温めてくれるような感じですね。でもう一個下の方が、フラップの、ポケットとなっております。
まあ、結構使い分けできますので、わりかしねこうちょっと細々したお荷物多い方とかは意外と便利なんじゃないかなと思っておりますので、そういったところのね機能的といったらちょっと大げさかもしれないですけども、まあ使い勝手は非常にいいかなと思っております。内ポケットは、ジッパー式の、タイプが一つねついておりますので、貴重品とかねこちらに入れていただくと、まあ落ちることはないかなっていう感じですね。まあ、本当にネルシャツとか、フーディーとか合わせて結構ねレイヤードしやすい、アイテムかなと思いますが、まあ、結構ネックはわりかししっかりと立つタイプとなりますので、やっぱフードを入れちゃうと、結構帽子のところがねグッと上がっちゃいますので、あんまりこうすっきり見えっていうところはあんまりないかなと思いますので、その辺だけはねちょっとお気をつけていただければなと思います。で、首元当たるところはねフリース素材になっておりますので、まあ、そういったところの、保温性もしっかりとありますよっていうところですね。まあ、軽くて本当にコーディネートも、しやすいアイテムとなっておりますので、まあ、ダウンベストねちょっといろいろ種類ございますけども、まあ、一つね何かこういったベーシックなもの欲しいなとか、初めて1個目のダウンベストをちょっと何しようかなとか考えられてる方とかは、個人的には、すごくね長く着ていただけるアイテムになってくるんじゃないかなと思っておりますので、まあ、その辺も含めて、ご参考になれば嬉しく思います。一応値段が税込みで 35,200円と、まあまあ、それ相応の値段はするんですけども、長い目で見るとコスパはまあ、悪くない方なんじゃないかなと思っております。はい、ということで今回ご紹介してきましたダウンドリフトベストですね、2020年秋冬の、ダウンベストのアイテムとなっておりますが、いかがだったでしょうか。まあ、少しでもねこの動画がいいなと思っていただければ高評価チャンネル登録の方もぜひぜひよろしくお願いいたします。ちょっとね一つ悔いが残るとすれば、やっぱりサイズがねしっかりとお見せできなかったっていうところはね非常に申し訳なくて、まあ僕の身長で M サイズっていうところはねやっぱり結構大きめに見えてしまいますので、その辺だけねしつこいようですけども、まあちょっと、改めて、ちょっとご言わせていただきます。まあ、S でね結構すっきりめで着るとまた見え方もねだいぶ綺麗に見えるんじゃないかなと思いますので、まあ、気になる方はねぜひ一度お袖通していただければ、この雰囲気もね味わっていただけるんじゃないかなと思いますので、気になる方はねぜひお近くのパタゴニアのお店か、まあ、取り扱っている店舗のお店さんに行ってちょっとね袖通していただいてもいいかなと思っております。リバーシブルコットンダウンベストをご紹介していこうと思います。こちらは多機能なリバーシブルコットンダウンベストとなっておりまして、本体は平織りの表面を起毛させたコットンインコンバージョン 100% の素材が使われております。裏面はオーガニックコットン 100% の、無地の、シックスウェールコーデュロイ、が使われておりまして、まあ、結構太畝のコーデュロイとなっております。暖かい600フィルパワーリサイクルダウン 100%、っていうのはこちらは、ダウン製品から、再生されたダックダウンとグースダウンの、混ざったようなやつですねのインサレーションが入っておりますので、見た目以上に本当に暖かくお使いいただけるベストかなと思っております。襟の上まで施したフロントジッパーによって、胴回りとか首元の風通しっていうところも、しっかりとねキープされますし、まあ、このジップの開ける角度によって温度調節も可能となっております。手先の保温や貴重品の収納に便利なハンドウォーマーポケットが、2つついておりますので、まあ、こちらね裏返してきたとしても、しっかりとねハンドウォーマーポケットは、ついております。性別を問わず誰にでも着用できるような、もう本当にシンプルなデザインの、フィット感となっておりますので、全然ね男女兼用の使えるデザインかなと、思っております。この製品を製造する工場の従業員にプレミアム賃金が支払われることを支援されているアイテムとなっておりまして、まあ、このサイズ感に関しましてはパタゴニアの中のレギュラーフィットのタイプとなっております。でこちら実際着用してるんですけども、身長163センチ、54キロで今着用が S サイズを、着ております。まあサイズ感的にはね僕でこのぐらいのサイズ感着ると結構ねゆったり着ていただけるような感じの、イメージですので、まあ普通の S サイズのサイズ感よりかは、まあ、気持ち大きめぐらいで思っていただければいいんじゃないかなと思っております。
まあ、デザインもねめちゃくちゃシンプルですし流行り廃りない形ですので、まあ、今回ねいろんなダウンベスト、というか、まあ、ベストシリーズですね、まあ、いろんなブランドのものをご紹介してるんですけども、まあ、中でも、こちらのダウンベストに関しましては本当にデザインはねよりスタンダードな感じで、使っていただけるんじゃないかなと思います。まあ、リバーシブルなんでね裏返してコーデュロイの面を、こちらのように表面にしていただいてももちろんいいんですけども、まあ、その辺はねもちろんお好みで使っていただければいいんですが、まあ、個人的におすすめはこのコーデュロイをねあの裏面にして、ちょっとこう中からこうチラッと見えるような感じが、個人的にはおしゃれに見えるんじゃないかなと思っておりますので、まあ、その辺も含めてねちょっとでも、ご参考になればなと思っております。まあ、この色もねめちゃくちゃ、なんていうんですかねこのツートンの感じの色合いはめちゃくちゃかっこよくてスモールダーブルーっていう感じなんですけど、まあ、あのちょっと薄いネイビーみたいな感じのイメージなんですが、まあ、こう裏返すとねこうベージュのコーデュロイっていうところでこの色の配色っていうところはすごくおしゃれに、お使いいただけるんじゃないかなと思います。まあ、この上にねアウター羽織るときはこちらのコーデュロイ面を表にしてちょっとね素材感を変えるっていう面では、まあ、そういった着方もねあのミッドレイヤーとしては非常に、優秀なんじゃないかなと思いますので、その辺もねあのアレンジいろいろしていただけるんじゃないかなと思っております。まあ、特別ね表生地に撥水加工がどうとか、まあ、機能的な部分がねめちゃくちゃたけてるっていうわけではないベストかと思いますので、まあ、あの本当に流行り廃りなくて、もうシンプルなベストが欲しいよって方とかはね非常に、個人的にはおすすめできるんじゃないかなと思っております。でこちらもう一色グリーンの方なんですけどもこれもねあの絶妙なこうくすんだカーキの、まあ、パタゴニアらしい、よくあるようなカーキの、色目となっております。まあ、こちらのカーキに関しましては裏返してもね、同じく同色のカーキのコーデュロイとなっておりますので、まあ、あのこれもね生地感変えるような雰囲気で、裏面をねあの使っていただければいいんじゃないかなと思っております。まあ、あんまりねこの表後ろがね色この差がない方がいいよって方とかはねこちらのグリーンの方が、おすすめかなと思っております。もう一個ねあのブラウンがあるんですけどもちょっと今回ご紹介しきれてないんですけどブラウンの方もねあの表地と、裏のコーデュロイの方はね結構同色に近いような感じなんですがコーデュロイの方はもう本当に焦げ茶みたいな感じのカラーとなっておりますので、まあ、詳しくはねあの概要欄の方にリンクも商品ページのリンクも貼っておきますのでまあそちらからちょっとねお色目ご覧いただければいいかなと思います。一応ねあの M サイズとかでしたら本当に170センチ後半ぐらいの方でも、結構ねあの細身の方でしたら全然余裕で着ていただけるぐらいの感じかなと思います。 S でも身幅がねぐるりで110センチありますので、もう本当にねサイズ感的にはまあちょっと、表記のサイズよりワンサイズ上ぐらいの感覚で思っていただければいいんじゃないかなと思います。でこちらグリーンの方もねちょっと S サイズ着てるんですけどもこの色もねあのすごく使い勝手はいいんですけど個人的にはねちょっとこうやぼったく見えやすいかなっていうところが正直あって、まあ、僕の合わせにももちろんよるかと思うんですけどもまああの安心感あるのはやっぱりブルーの方かなと思っております。まあ、オレンジの方もね差し色として使うには非常に便利な感じのカラーとなっておりますので、まあ、そちらもね合わせてご参考になれば個人的には嬉しく思います。はい、ということでね今回ご紹介してきましたパタゴニアの2020年秋冬の新作ベストですね。こちらリバーシブル、コットンダウンベスト、お値段が税込みで 37,400 円と、なっております。まあ、あのリバーシブル分なんで、まあ、半分で考えると、まあ、2万いかないぐらいかなと、まあ、無理やりな説明なんですけども、まあ、あのいろんな着方をねもちろん楽しんでいただきやすい、ベストかなと思いますので、まあ、レイヤードするにしても1枚で着るにしても、すごくね雰囲気は出しやすいんじゃないかなと思いますのでぜひね気になる方は、チェックしてみていただければ嬉しいかなと思っております。まあ、ベストなのでねあのフーディとか、レイヤードしてもすごくね雰囲気を出せますし、まあ、あのアウトドアらしく、ちょっとねあのごつめなスウェットとか合わせて、着てもいいですしネイルシャツとか、まあ、いろんなスタイリングがね非常にしやすいアイテムかなと思いますので、ぜひねあったら、結構ね重宝するんじゃないかなと個人的には思っております。
なんかのオーロラテックススタンドカラーダウンベストをご紹介していこうと思います。こちらは前回ねご紹介したオーロラテックスのスタンドカラーのダウンジャケットのベストバージョンだと思っていただければいいかなと思っております。まあ後でね両方着比べた感じもご紹介しておりますので、まあそちらもねちょっとでもご参考になればなと思います。ということで素材やディティールなんですが、オーロラテックスダウンシリーズの、ダウンベストが、新登場したっていうところでご紹介させていただきたいんですけども、シンプルなデザインながらも760フィルパワーの高品質、スペイン産のダックダウンが、使われているのと、まあ、優れた保温性と防水透湿性素材オーロラテックスの使用で、街中で、普段使いから、キャンプやアウトドアシーンまでね寒い環境下でも暖かさをしっかりと保ちながらどんなシーンでも快適に過ごしていただけるダウンベストとなっております。耐水圧もね非常に優れた防水性能となっておりますので、結構強い雨でもねしっかりと防いでくれるっていうところがいいかなっていうところと、あと透湿性によって、ジャケット内のね湿気を外に、逃がしてくれて常にドライで快適な着心地を提供してくれるっていうところもね、汗をかいても蒸れにくく長時間の着用でも快適に、過ごせるっていうところはね非常にこの機能的な部分でのポイントはすごく高い、ベストなんじゃないかなと思います。またフロントには止水ジップになっておりまして、冷たい風や雨の侵入というところも防いでくれるのと、裾のドローコードでフィット感を調節すれば、冷気の侵入というところも防いでくれる感じですね。まあ、気持ちねゆとりのあるシルエットなんですけど、まあ、スウェットやパーカー、ニットなど厚手のインナーをね重ね着しても動きやすくて、まあ、本当に、スタンダードな、コーディネートからカジュアル、キャンプのアウトドアなコーディネートまで幅広く使えるんじゃないかなと、思っております。でこちらは実際着用してるんですけども、163センチ54キロで今 S サイズを着るとこんな感じですね。個人的にはねこのシルエットめちゃくちゃ良かったですね。アームホールの、大きさであったりとか、結構ねこの丈感身幅の緩さとか、本当にねこの開けた時のシルエット、締めた時のシルエットもう全部ねめちゃくちゃどんずばな、このフィット感とサイズ感かなと思います。まあ、ネックの高さもねそんなに高めではないですので、首の短い僕でもね全然締めてもいけますし、もう窮屈感というところも全くなくて、非常にこのレイヤードしやすい、このデザイン性かなと、感じました。一応チェストポケットもね一つついてて、ネックのところもね本当に顔に当たらないギリギリのところでもう本当にマフラーいらずで使っていただける感じというところもすごくポイントが、高かったなと思っております。まあ、ダブルジップになってますので、ちょっと下だけ開けて、こういったねレイヤードを、強調するようなスタイリングの見せ方っていうところもできますし、まあこれに関しましてはね裾絞ってもいいんですけど、まあワンサイズ上げてちょっと緩めに着れる場合は裾絞って腰回りボリューム出すような感じの着方でもいいですけど、まあもう本当にねジャストサイズで着ていただいても、身幅も結構緩めになってますので、全然あんまり個人的には裾絞る機会はそんなにないかなと、思いました。もうとにかくねこのシルエットサイズ感めちゃくちゃ良かったですので、まあ、本当にいろんなコーディネート、パンツも選ばないですし、コーディネートの幅っていうところも非常に、幅広く対応できるダウンベストなんじゃないかなと思いますので、まあ、前回ご紹介したねダウンジャケットの方も良かったんですけど、正直年間通して着る機会はやっぱこのベストの方が、多くなってくるんじゃないかなと思いますので、ぜひね気になる方はチェックしてみてはいかがかなと思います。まあ、それでいてね、こう止水ジップであったりとか、防水の機能であったりとか、まあ、そういった部分もね非常に長けているダウンベストとなっておりますので、あったらね非常に重宝するんじゃないかなと思います。まあ、これにねニットの、レイヤードスタイルでもいいですし、もうちょっとカジュアルやストリートな、コーディネートが好きな方とかはね、まあ、スウェットロンティ、パーカー全てね対応できるかなと思いますので、まあ、本当に、幅広い方に、楽しんでいただけるダウンベストであり、重宝するダウンベストなんじゃないかなと、個人的には思っております。ノベルティヌプシベストをご紹介していこうと思います。こちらはアウトドアからタウンユースまで幅広く活用できる1枚となっております。1992年エクスペディション向けに開発し、1990年代のノースフェイスを代表するヘリテージモデルであるヌプシジャケットのデザインを踏襲したベストとなっております。
環境に配慮したリサイクルダウンの中綿が使われておりまして、表地には、強度がある50デニールのリップストップナイロンに撥水加工が施されておりまして、肩切り替え部分に関してはナイロン素材で補強されております。または静電気の発生を抑える静電気や設計が採用されているのと、まあ、あの冒頭でも申し上げましたけども、本当に幅広いコーディネートにね、しっくり、はまってくれるベストなんじゃないかなと思います。アウトドアシーンはもちろんなんですけども、もちろんタウンユースまで、全然ねコーディネートに、取り入れやすい、デザインとなっておりますので、気になる方はねぜひチェックしていただければと思います。またはこちらは2022年の、秋冬シーズンよりサイズ感が一度ねアップデートされておりまして、身幅と着丈を2サイズ大きくし、まあ、よりバランス良い、まあ、今っぽいサイズ感にアップデートされております。でフードはね中にあの襟の中に収納されているっていうところと、裾が調節可能なアジャスター付きとなっております。はい、もうこちらね、あの以前こちらのヌプシベストもご紹介してるんですけども、そちらのまあノベルティバージョンということで、まあ、毎シーズンねその年の柄で発売されているアイテムとなっておりますので、まあ、特別感はね普通のヌプシベストよりは個人的にはあるんじゃないかなと思っておりますので、ぜひねこちら気になる方はチェックしてみてください。でこちら実際着用してるんですけども、163cm54kg で今 M サイズを着ております。まあ、個人的にはねサイズ感的には全然あの M でも余裕すぎるぐらいの感じではあるんですけども、ジャストで着ようと思えばもう一個下のサイズの方が、まあ、よりね身幅であったり肩周りのスッキリ感フィット感というところは、あの僕の体型でしたら S サイズで全然いけるかなと思います。まあ、気持ちちょっと緩めな方が好きだよとか、ワイドパンツが多いよって方とかね、このくらいのサイズ感でも個人的には問題ないのかなとは思うんですけども、まあ、その辺はねもちろん皆様の、それぞれのお好みもあるかと思いますが、まあ、あんまりね普段選んでいただいているサイズを選ぶだけで全然ゆとり持ってお使いいただけるんじゃないかなと、まあ、アップデートされる前まではね結構ちっちゃめな印象やったんですけども、全然それ以降に関しましては、全然ね普段のサイズ選びだけで、全然ゆる面で、お使いいただけるんじゃないかなと思っております。ハンドウォーマーのポケットもねしっかりとありますし、裏地のねフリスがすごく、手が温かくキープしてくれるっていうところと、まあ、このデザインがね本当になんていうんですかね、しつこくなくて、なんか本当にこうコーディネートのアクセントに、すごくね役立ちそうな感じの雰囲気かなと思っております。まあ、もちろんねもうよりスタンダードな方がいいよとか、もう無地の方が好きだよって方とかはね、普通のヌプシベスト選んでいただければ、まあ、デザインであったり、ディティール、まあ、使われている素材とはねもう全て一緒になりますので、まあ、ここの柄があるかないかぐらいの、差にはなるんですけども、まあ、本当にその分ね、こちら特別感はあって、個人的にはめちゃくちゃいいんじゃないかなと思っております。でお色がこちらね KB というカラーで、ブラックツリーバークっていう、カラーになってるんですけども、まあ、これにね普通にチノパンであったりデニム、カーゴパンツ、ナイロンパンツ何でもねいけそうな感じですので、すごくねコーディネートの、幅っていうところは広くお使いいただけますし、ちょっときれいめな感じでスラックスとか合わせても、僕個人的にはね外しのアイテムとしても、非常に重宝するんじゃないかなと思います。でフードがね中に、入ってるって言ったんですけども、まあ、結構ね生地は薄手 の, ナイロンのフードが、収納されている感じですので、まあ、正直あんまりね普段は出さない方が、いいんじゃないかなと思います。もう本当に急な雨とか、まあ、どうしてもねちょっと頭濡れたくないよって時だけに、使っていただいた方がいいかなと思いますので、まあ、正直このフードの部分に関しましてはそんなに、めちゃくちゃデザイン性があるわけではないかなと思いますので、まあ、おまけぐらいな感じで思っていただければ、個人的にはいいかなと思うレベルの、ディティールかなと思っております。まあね、いろいろねダウンベストあるんですけども、もう本当に選ぶ基準は人それぞれかと思いますし、まあ、結構ねコメントでもいただくんですけど、やっぱり着る期間っていうところがねどうしてもあんまり長くないよって方はわりかし多かったですので、まあ、そういった方はね、まあ、そんなにこう需要がないかもしれませんけども、まあ、普段運転される方であったりとか、あんまり外にね長時間おられない方であったり、まあ、本当にそういった方とかはね結構着る機会っていうところは多少あるんかもしれませんね。
運転するときはね、やっぱ袖ない方がだいぶストレスも感じなくいけますし、まあ着たままでもね、まあいけんことはないかなと思いますので、まあそういったこう身軽さっていう部分はやっぱりダウンジャケットとか、そういったねアウターにはない部分の、メリットもしっかりとやっぱりねありますので、まあそこら辺はね見極めて、お選びいただければいいんじゃないかなと思っております。はい、ということで今回ご紹介してきましたノースペースの、こちらねノベルティヌプシ、ベストですね。お値段が税込みで 33,550円と、なっております。まあ、いろいろねベストもご紹介してるんですけども、値段帯的にはね、まあ、本当に決してお安くはないんですが、まあ本当にちょっとこう人と被りにくいものを探されてたりとか、まあ、そういった方にはね、結構向いてるダウンベストかもしれませんので、ぜひねこちら秋冬のお買い物のご参考になれば、個人的にも嬉しく思います。はい、ということで次の動画までまた、さようなら。